スマイルマックスね、日向さん。一体何のお話？若葉。ああ、実は昨日、大社から書状が来てな。祭事で私にやぶさめをしてくれと言うんだ。え、すごいです若葉さん、なんと名誉な。来週の祭事は厄除けと平和祈願のためのもので、やぶさめを神樹様に奉納するんだって。なるほど、確かにそれは伝説の勇者にふさわしいお役目ね。大社が頼んでくるのも納得だわ。そうでしょう。はあ、若葉ちゃんのやぶさめ、異世界でも見られるなんて感激しかありません。さすが風雲寺様、かっけー。ところで、やぶさめってなんすか？やぶさめ、まさかやばいサメか？違います、お姉様、走る馬上から的をかぶらやでいる儀式のことですよ。私たちも当日は巫女舞を奉納するんです。なので皆さんもぜひ見に来てください。おお、行く行く。ねえ、メブも行くでしょ？あややの晴れ舞台だもん。ええ、もちろん。先森組は全員で見学に行くわ。っていうか、そこは勇者部全員でだろ。頑張れよ若葉、応援するからな。盛り上がってきたね。私たちにも何か手伝えることある？何でも言って。そうね、勇者部への依頼じゃないけど、平和のためなら全員で協力しましょう。お弁当はどうするから？持ってくるの？そのっち、さっきから端末ばかり見てるけど話に加わらないの？何かあった？ん？うん、なんでもない。私のことは気にしないで。隠さないで話して、どうしたっていうの？わし、あのね、実は若葉さんが大社に呼ばれるの嬉しいな。え、お見合い？し、正式なものではないんだよ。ただ将来のお相手候補と一度顔合わせをって連絡が来たの。正式だろうとなかろうと、それって、でもゆくゆくはその人とって意味じゃないの？多分ね。でも若ちゃんには言わないで、水を差したくないから。そんな。では私と若葉ちゃんは今から大社との打ち合わせに行ってまいります。本番は来週の日曜だ。それまで慌ただしいが、みんなフォローをよろしく頼む。ではな。二人ともどうしたの？若葉ちゃん行っちゃったよ。どうしたの？え、それって本当の話？冗談とかじゃなくて？残念ながら本当なんだよ。ちょっと、何コソコソしてんのよ。今から役割分担って、何この重い空気。そのっち、若葉さんはともかく、みんなには話した方がいいんじゃ。うん。お見合い？まだ中学生なのに縁談なんて、そんなこと実際にあるの？乃木家は最高位の名家ですもの。そんな話があったとしても不思議はありませんわ。でもいくら結婚は先の話だとしたって、そんなの、なんていうか、ひどい。私にごめんね、そのっち、まだあなたは知らなくていい話だったのに。なんかシリアスになっちゃってるけどさ、あんま問題なくない？異世界なんだし。そうですよ。現実世界に戻ればここでの出来事はなかったことになるはず。だからって現実ではありえないなんて言い切れないよ。ここで起きたことは
戻った世界でも起きるかもしれない。全く同じではないと思うけど可能性は高いね。それが乃木家の伝統ならなおさらだと思うよ。それじゃあこれは現実の園子にも訪れる可能性のあることなのね。お家のことだったら若葉ちゃんは？若葉ちゃんはこのこと知ってるの？言うことないよ。だってこれは新世紀の私の問題だし、それにね、今までそんなこと全く思ってなかったけど、私若ちゃんに会って感じたんだ。この人の血を絶やしちゃいけないって。だからこれでいいんだよ。これでいい？好きでもないものと結婚するのがいいことなのか？園子、お前頭いいくせに何言ってんだ。夏目でも分かるようなことだぞ。よく考えろ。タマコさんの言う通りです。子供なら別に恋愛結婚でだって。本当にごめん、そのっち。でもね、会ってみたら意外と好きなタイプで一目惚れするかもよ。神社様がお選びになった方なら私もきっといい人だと思います。そう思ってないとやってられないわよね。それでいつなの、そのマッチメイクは？それが来週の日曜日なんだ。その日って若葉ちゃんのやぶさめの日？うん。だからこのことは内緒。若ちゃんに余計な心配させたくないから。そのっち。お姉ちゃんどうするの？どうもこうも当事者がそう言うんじゃ私らが勝手なことするわけにいかないわよ。私どうなっちゃうの？さあどうなるんだろうね。それは私にもわからないよ。いやー、とんでもない人数の仮面の人が集まってる。怖っ。大社の正式な祭事ですし、誰もが乃木若葉の勇姿を一目見ようとワクテカなのですわよ。無理もないね。現実世界では絶対に出会えない時代の人なんだから。はあ、白馬にまたがる若葉ちゃん、素敵すぎて動悸が。若葉様、恐れながら間もなく祭事が始まりますのでお召し替えの方を。わかりました、すぐに。ん？園子の姿が見えないようだが。園子？園子はあれで急に何したっていうかね。うふう。ああ、園子はあれよね、あれに違いない。そうでしょ、いつき。園子さんは、みんな変だぞ。何を隠している？もしや、また園子が何かおかしな企てを？ごめんみんな。私、若葉ちゃんには知る権利があると思う。私たちよりもずっと。どうなさったんですか？園子さんの身に何か？ここまで隠してきたのですから、せめて祭事が終わってからと思ったのですが。お、構わない、聞かせてくれ。なんだと？見合い？どうしてそんな大事なことを内緒に？園ちゃんの意思なの。若葉ちゃんに心配させたくないからって。それでその結婚候補というのは一体どこの誰なんだ？いい相手が見つかったと連絡が来て、今日初めて会うそうだ。な、初対面？かなり年上だとおっしゃってました。私ずっと考えてたんだけどさ、
その子って人様のロマンスに夢中じゃん。あれって自分に自由な恋愛がありえないと悟ってたからじゃないのかなって。決して得られない熱烈なラブへの憧れ、案外それ正解かもね。切ないわ。そのっちもそう思う？私わからない、わからないよ。ご先祖様怖いよ。その子先輩私じゃないみたいだった。自由な恋愛がありえないなどとどうしてだ。あいつはなぜそんな風に。乃木家はあなたの血筋を絶やさないためよ。若葉様、間もなく新館長の祝詞が終わります。そろそろお召し替えを。何とぞ。若葉ちゃん、後のことは任せてください。どうかお心のままに。許せ、日向。あのバカが。若葉様、どちらへ。若葉様。予定は変更です。先に私たちの巫女舞を。今日はサービスしてたっぷり踊りますよ。はあ、上里様、そのようなご冗談をおっしゃっている場合ではよろしいですね。はい。しきたりのもとにご本人同士と私仲介人の初顔合わせを取り行います。どうぞごゆるりとご対話のほどを。乃木園子と申します。どうぞよろしくお願いいたします。お初にお目にかかります。二条城薫子です。お会いできるのを楽しみにしておりました。私は来年にも父の会社を継ぐ予定ですが、家庭も大切にしたいと考えております。堅実そうなお姉さんだな。寝室に三女は持ち込めなさそう。見れば見るほどお似合いのお二人、お世継ぎはさぞや美形になることでございましょう。真珠様と大社のご期待に添えるよう精一杯の努力を惜しまぬ所存でございます。さようでございますね。すごくしっかりした人でも、なんだろう、どこか様子が。ん？何の音？その見合い続けることまかりならん。お客様、行けません。そっちへ行かれては困ります。どきなさい。いいからそこをどいて。カオル子、レイカ、あなたどうしてここに。カオル子が誰かのものになるなんて耐えられない。私と一緒に逃げましょう。そんな私だって気持ちは同じ。でも、だけど。あ、いいんです、言ってください。そういうことならお気になさらず。園子、来い。うん、若ちゃん。あ、園子様、あなたにも愛する方が。もう迷わない。麗華、私もあなたと共に。若ちゃん、どうして。やぶさめは。よく聞け、その子。望まぬ婚姻でしかつなげぬ血筋になど何の価値がある。お前が愛せぬ相手と無理に結ばれるくらいなら乃木の加盟など耐えて構わん。分かったな。そのっち、若葉さん。ああ、そのちゃん、心配して。
たちが永遠と巫女ダンスでつないでるの。若葉早く。おう、わかった。では行ってくる。園子先輩、大丈夫？うん、少なくとも今回の話はなかったことになると思う。あ、そりゃあよかったな。タマたちもほっと一安心だ。園子さん、お帰りなさい。ご無事で何よりです。ひなた、みんなもありがとね。若ちゃんに助けてもらっちゃった。さすがは若葉さん、やっぱり決めるときにビシッと決めてくれて。まるで、まるで白馬の王子様って言いたいんでしょ。まったく。その気持ちわかるよ。すっごくかっこよかったからね。その子、あんたどうしたの？顔が真っ赤よ、珍しい。ああ、もしかして自分のご先祖様にグッと来ちゃってたりなんかして？おお、子孫の鳩は静かみ。さすが若ちゃん、美王ですな。メモメモ。